やはり銀座の中でですね、賛否両論ももちろんはっきりとおっしゃる方も、 YouTube を始めた時は銀座のもんを YouTube やる時代なんだとかって前だけ向いて続けることを、銀座七重チャンネル、銀座クラブ七重唐沢七重です。今日珍しく帰ってきて着物姿のまま YouTube を撮ってみました。まず皆さんに感謝の気持ちを伝えたいと思って YouTube を撮っております。なんとチャンネル登録者数が10万人を超えました。いいね、ありがとうございます。皆さんにとにかく感謝の気持ちを伝えたかったので、今日月曜日なんですが帰ってきてすぐ撮りました。本当にちょっと今ちょっと酔っ払ってますけれども、皆さんにおめでとうって言っていただけて本当に嬉しく思います。 YouTube を始めた時は銀座のもんを YouTube やる時代なんだとかって言われたり、まあ YouTuber さんには嬉しいって言われたりしますが、最初の頃はね、特に私自身も何でやってるかよく分かってませんでしたから、インスタグラムを始めた時もお店のオープンの求人に絶対に役立つから、ママ絶対にやってって、昔からの仲間、もう20年以上の仲だった本当の親友みたいな人に言われてやり始めたわけなんですけれども、それが本当にその通りになりまして、すごく感謝をしたんですね。 YouTube を始めるきっかけになったのは、お店をスタートして半年ぐらい経った頃ですかね、令和の虎という YouTube、昔マネーの虎という大人気番組がありましたけれども、それの YouTube 版の令和の虎を岩井社長がされて、七重ママに出てほしいんだというふうにお声をかけていただいたのが YouTube に出るきっかけとなり、その瞬間にうちの SNS をやってくれている従業員というか仲間が、ここでママの YouTube ももともと考えていたわけだから、この機会にアップしましょうということで、もうやるの YouTube もみたいな感じで始めたのがスタートだったんですね。それが約1年半ぐらい前かな。その時は本当にどうしたらいいか全然分からなかったです。なのでこう思い返すと、いや頑張ってきてよかったな、嬉しいなって今やっと思えるかなといったところです。10万人チャンネル登録者数というのは YouTube から銀の盾が送られてくるらしいんですね。本当に嬉しいです。ありがとうございます。届いたらまた皆さんにお知らせしたいと思います。ただですね、一通過点であり、チャンネル登録者数ももちろん100万人などなど、そこからもね、いろいろ目指していきたいと思うんですけれども、まずは皆さんにチャンネルを知っていただいて、ためになるなとか、元気づけられたなとか、人生のプラスになるようなことが私ができて、皆さんのお役に立てたというのが数字にある程度残るのかなという気がしておりますので、皆さんのためになるような YouTube、これからも作っていけたらなと思っております。本当に思い返すと感慨深いと言いますか、いろいろなことがありました。やはり銀座の中でですね、賛否両論ももちろん聞かないようにはしていましたけれども、ありましたでしょうし、まあはっきりとおっしゃる方もおりましたし、応援してくださる方ももちろんたくさんいらっしゃいましたし、いろんなことがありました。やはりへこんだ時に一番勇気づけられたというか、強くいられたのは、チャンネル見てますって言ってくださったこと、面白くて毎日見ちゃってますとか、いろんなお声をかけていただいて、それが本当に心の支えになってチャンネルを続けてこられたと思います。とにかく続けること、前だけ向いて続けることをいつもポリシーとしてやってきていますので、あっという間の1年半ぐらいでしたが、やり始めたことはやると決めているので、いろいろちょっと編集の遅れなどによりアップ数が減った月もあったりですとかね、いろんなことありましたが、やっと本当にここに来て落ち着いて、だんだん自分のペースがつかめてきて、自分のチャンネルを楽しく行えて嬉しいと思っています。これからも人のためになる、人に役立つことをしていきたい、チャンネルも、皆さんの心の支えになったりするといいなと思っております。それでは本当にチャンネル登録数10万人、皆さん応援いただきましてありがとうございます。そしてこれからも皆さんの役に立つ動画をどんどんアップしていきたいと思いますので、どうぞこれからも唐沢七重銀座七重チャンネル、どうぞよろしくお願いいたします。高評価、コメント欄、そして10万人超えましたが、100万人を目指してチャンネル登録、皆さんどうぞよろしくお願いいたします。それでは銀座の夜にお待ちしております。